一問一答で覚える、中学受験、歴史をご視聴いただき、ありがとうございます。この動画では、古墳時代から、飛鳥時代の聖徳太子について学習します。それでは早速始めましょう。第一問。3世紀頃から作られるようになった、有力な豪族などの大きな墓のことを、何と言いますか？正解は、古墳です。有力な豪族などの大きな墓は、古墳です。古墳の大きさで、自分たちの力の大きさを示したと考えられています。この時代は古墳が多く作られたため、古墳時代と呼ばれています。第2問。3世紀後半、近畿地方の豪族たちが、後の天皇である、大御神を中心に集まって生まれた勢力のことを、何と言いますか？正解は、大和政権です。近畿地方の豪族たちが、後の天皇である、大御神を中心に集まって生まれた勢力は、大和政権です。大和政権の範囲が広がるにつれて、古墳も各地に作られるようになりました。第3問。円形の円墳と、四角形の方墳を組み合わせてできた古墳の名前は、何ですか？正解は、前方後円墳です。前方後円墳は、日本各地に作られ、大和政権の広がりとともに、東北地方から九州地方にかけて、広い範囲で作られました。第4問。日本最大規模の前方後円墳の名前は、何ですか？正解は、大仙古墳です。大阪府堺市には、日本最大規模の前方後円墳である、大仙古墳があります。第5問。古墳の上や周りに並べて置かれた、人や馬、家などの形をした、素焼きの土器のことを、何と言いますか？正解は、埴輪です。古墳の内部には、埴輪の他に、銅鏡や勾玉、馬具や農具などが、副葬品として収められました。第6問。埼玉県の古墳群内にあり、最初に作られたと考えられている、前方後円墳の名前は、何ですか？正解は、稲荷山古墳です。稲荷山古墳から、5世紀頃のものと考えられる、鉄剣が出土しました。鉄剣には、漢字で、若竹大きみ、という文字が刻まれています。第7問。若竹大きみの名が刻まれた鉄剣が出土した、熊本県にある古墳の名前は、何ですか？正解は、枝船山古墳です。若竹大きみの名が刻まれた鉄剣が出土した、熊本県にある古墳は、枝船山古墳です。大和政権の支配力は、近畿地方だけではなく、関東地方から九州地方まで、広範囲に及んでいたと考えられています。第8問。若竹大きみとは、誰のことですか？正解は、雄略天皇です。若竹大きみは、5世紀後半に、大和政権の中心となっていた、雄略天皇のことではないかと考えられています。第9問。身分による支配制度で、大和政権の政治の仕組みのことを、何と言いますか？正解は、市政制度です。大和政権の政治の仕組みは、市政制度です。豪族は、宇治という集団を作り、大御神に仕え、大御神は宇治に、朝廷での地位や仕事を表す、かばねを与えて政治に参加させました。第10問。5世紀頃の朝鮮半島にあった、4つの国の名前は、何ですか？正解は、高句麗、百済、新羅、唐、です。唐との結びつきを強めた大和政権は、4世紀末、百済と手を組んで、高句麗や新羅と戦いました。第11問。
和の五人の王君の最後の王である、武、とは、何天皇のことだと考えられていますか？正解は、雄略天皇です。和の最後の王である武が、中国の皇帝に送った手紙で、武は、雄略天皇のことであると考えられています。第12問。中国や朝鮮半島から日本へ移り住んだ人々のことを、何と言いますか？正解は、渡来人です。中国や朝鮮半島から日本へ移り住んだ人々のことを、渡来人と言います。5世紀頃から、大陸との交流が活発になり、渡来人の数が大きく増えるようになりました。渡来人は、様々な技術や文化をもたらしました。第13問。渡来人が伝えた土器の名前を、何と言いますか？正解は、須恵器です。渡来人が伝えた土器は、須恵器です。須恵器は、薄手で硬い土器で、それまで日本で使われていた土器よりも優れていました。高温で土器を焼くことができる、登り窯という技術も伝えられました。第14問。538年、日本に仏教を伝えた、百済の王の名前は、何ですか？正解は、清明王です。仏教は、インドで釈迦により始められ、日本には、538年に百済の、清明王から正式に伝わりました。仏教は、その後の日本の政治や文化に、大きな影響を与えました。第15問。日本で初めての、女性の天皇は、誰ですか？正解は、推古天皇です。推古天皇は、日本で初めての、女性の天皇です。第16問。天皇が幼い時や女性の場合に、天皇に代わって政治を行う役職は、何ですか？正解は、摂政です。天皇が幼い時や女性の場合に、天皇の代わりに政治を行う役職を、摂政と言います。第17問。叔母の推古天皇の摂政となって、政治を行った人物は、誰ですか？正解は、聖徳太子です。推古天皇の摂政となった聖徳太子は、天皇中心の国を作るため、国内の制度や決まりを整えました。第18問。聖徳太子の協力をした、聖徳太子の親戚は、誰ですか？正解は、蘇我馬子です。推古天皇の摂政となった聖徳太子は、親戚の蘇我馬子と協力し、天皇中心の政治の仕組みを整えました。第19問。603年、聖徳太子が作った、能力に応じて役人の地位を決める制度のことを、何と言いますか？正解は、官位十二階の制度です。603年、聖徳太子は、能力に応じて役人の地位を決める、官位十二階の制度を作りました。役人の地位を能力に応じて、六職の官と、それぞれを大小に分け、十二段階に分けました。第20問。604年、聖徳太子が作った、役人の心得を示したものを、何と言いますか？正解は、十七条の憲法です。604年、聖徳太子は、役人の心得を示した、十七条の憲法を作りました。仏教の教えも取り入れられ、仏教を敬い、争いをせずに天皇を助けることなどが書かれています。第21問。聖徳太子が外交を行った、中国の国名は、何ですか？正解は、隋です。聖徳太子が外交を行った国は、隋です。聖徳太子は、隋に従うのではなく、対等な外交を行おうとしていました。第22問。
聖徳太子が隋に送った使いのことを何と言いますか。正解は、遣隋使です。聖徳太子は、隋の進んだ文化や制度を取り入れるため、遣隋使を送りました。第23問。607年、遣隋使として、隋に送られた人物は、誰ですか？正解は、小野妹子です。聖徳太子は、607年、隋の皇帝宛ての手紙を持たせ、小野妹子を、隋に送りました。第24問。607年に聖徳太子によって建てられた、現存する世界最古の木造建築物として、世界遺産に登録されている建物の名前は、何ですか？正解は、法隆寺です。現存する世界最古の木造建築物として、世界遺産に登録されている建物は、法隆寺です。607年に、聖徳太子によって建てられました。法隆寺は、仏教の影響を受けた、飛鳥文化を代表する建物です。問題は以上です。今回は、古墳時代から、飛鳥時代の聖徳太子についての学習でした。このチャンネルでは、地理、歴史、公民、理科、国語など、中学受験に役立つ動画を、多数公開しています。ぜひ、チャンネル登録、高評価よろしくお願いします。ご視聴ありがとうございました。